最近、少しずつ、暖かくなってきて、最高気温、7度まで上がるようになってきて、春も、近づいてきてますね。早く、あったげぐ。なんねえかななんねえかなと言っておいて、夏の猛暑になると、早く涼しくなんねえかなという、人間のわがまま。
はい、ということで、今日もね、青空でいい天気だったんですけれども、風の方がね、ちょっと強くて、中盤あたりでは、氷みたいなのが降ってきて、ちょっと怪しいなと思ったんですけども、そんなにね、降んなくて、無事に練習も終了して、6機で飛べてよかったと思います。ということで、本日の練習も終了です。お疲れ様でした。